こんにちは。チベットテレビのテストです。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ブンバツリン主席大臣はエストニア議会でチベットの法的地位に関する公聴会に参加しました。中央チベット政権は第75回インド共和国記念日を祝福しました。ジグメ・ジュニー氏がニューデリーのチベット事務所代表に任命されました。60名以上のチベット人の大学生と若手専門家のための青少年リーダーシップと能力開発がアメリカで開催されました。情報国際関係省は北インドの BTAG メンバーのためのチベットの人権擁護トレーニングと青少年能力開発プログラムを成功裏に終了しました。チベットの自由運動にとって重要な瞬間であるチベットの法的地位に関する公聴会が1月25日にエストニア国会でチベット国会支援グループ議長で外務委員会のメンバーであるジュッ・カレレド議員の司会により開催されました。約35人の国会議員、ジャーナリスト、学者、チベット支援者が出席する中、ペンバツリン主席大臣、チベット事務所ロンドンのスナンフラシ代表、ホンシャン・ラオ居住、マイケル・プラグ博士が話をしました。ペンバツリン主席大臣はチベットの物語における歴史的背景、中道アプローチ、中華人民共和国に侵略される前のチベットの独立に関する歴史的事実を正すことの重要性について語りました。ラオ居住は民と清がチベットを中国の一部として記録したことがないことを明確に証明する中華帝国の記録の証拠を示しました。マイケル・プラグ博士は中国がチベット人の自決権を否定する理由として中国がチベットは中国の内政問題であると宣言し主張していることを挙げ、中国がチベット占領を正当化しているということと、この立場がいかに国際法に違反しているかを説明する法的視点を提示しました。独立国家のエストニア初代首相マルトラール氏はこの公聴会を支持するメッセージを寄せました。このメッセージはジュッ・カレレード議員によってエストニア語で、また長年にわたり堅実なチベット支持者であるロイ・ストライダー氏によって英語で読まれました。ペンバツリン主席大臣は空港でジュッ・カレレード議員に迎えられ、エストニア議会を訪問し、理議国と呼ばれるエストニア議会の議長であるラウリー・ハサー氏や外交委員会の議長とも面会しました。2つのメディアが大臣の議会訪問に同行して報道しました。エストニアに続いて主席大臣は1月26日にフィンランドのヘルシンキに飛び、フィンランドのチベットサポートグループの議長、エルジャバリス氏によってヘルシンキに迎えられました。チベット代表団は政府関係者や議員、人権活動家、市民団体、有識者、研究者、作家といった様々な人々と会談し、フィンランドでのチベット人権擁護活動は成果を上げました。チベット擁護活動の成功を受けて、在エストニア中国大使館は、中央チベット政権のペンバツリン主席大臣を団長とするチベット代表団の訪問に反対する声明をウェブサイト上で発表しました。1月28日、ペンバツリン主席大臣はチベット事務所ロンドンのスナンフラシ代表を伴い、エストニアの研究機関と会談した後、ラトビアのリガに到着しました。空港でチベット代表団はラトビアのチベットサポートグループ議長であるジャニー・スクチャ氏によって温かく迎えられました。日曜日の夕方、主席大臣はラトビア在住のロシア人反体制派で有名な俳優アルトゥル・スモリアニノフ氏が主催する法倫理道徳に関する公開対話に参加しました。聴衆は大きな関心を示し、貴族意識、遺産、文化と言語の保護、ラトビア人のチベット支援、国連におけるチベットの立場、権力の象徴、利他主義、責任、中央チベット政権とチベットのディアスポラなど様々な問題について、幼い子供たちもが興味深い質問をしました。
主席大臣はリガシー議会でチベット映画の上映と質疑応答が行われた後、メディア関係者と会見しました。1月29日、中央チベット政権のペンパツィン主席大臣は、ラトビア国営ラジオを含む2つのメディアのインタビューに応じ、ラトビアのリガでの1日をスタートさせました。午後、主席大臣はラトビアのチベット国会支援グループのメンバーとの会合に出席し、チベットの現状、ウクライナとチベットの類似性、チベットに対する国際的な支援、ラトビア議会での具体的な行動のアイディアなどについて話し合いました。主席大臣は2022年に開催された前回のチベットに関する世界国会議員大会に参加した議員を含めチベットへの支援に感謝する一方、先週の国連普遍的定期的審査において中国の人権侵害に関するラトビア政府の声明がなかったことに失意を表明しました。その後、チベット代表団はリガ市議会でリンダ・オーゾラ副市長に招待され、映画チベットの戦士の上映と質疑応答が行われました。ラトビアにおける国際及びその他のグループの聴衆を対象とした人権擁護活動の成功を受け、ペンパツィン主席大臣率いるチベット代表団は今週火曜日、リトアニアのビリニュースに到着しました。ペンパツィン主席大臣はロシアのウクライナ侵略の最前線に位置するバルト三国とフィンランドの初めて訪問においてロシアが差し迫った危険な状態にあるこれらの国々の政府、政治家、市民社会に対し、チベットの歴史的独立性を証明する証拠に基づく公開情報であるチベットダイオリー22チベットは古代から中国の一部ではなかった隠された議題と習近平国家主席率いる共産主義の中国政府によるヨーロッパへの長期的な脅威について伝えました。リトアニアのビリニュースでの重要な目的の一つは、チベット民族放棄記念やダライラマ法14世の誕生日など、チベット関連の公的行事のランドマークとなっているチベット広場を訪れることでした。ビリニュースでの公式行事の一環として、ペンパツィン主席大臣は1月31日、リトアニアの国会議事堂で多くの国会議員と会見し、記者会見や懇談会などの一連の行事に参加しました。リトアニア国会議員との懇談会は、アンドリアス・ナビカス議員が議長を務め、委員会の委員長であるジギマンタス・パビリオニス議員や昨年ダラムサラで開催されたチベット民族放棄記念日に中央チベット政権のゲストとして参加したアルナス・バリンスカス議員など外務委員会と経済委員会からの数名の議員らが出席しました。午後、大臣はリトアニア外務省の高官と会談、メディアとの交流、ビリニュースのチベット広場を訪問した後、リトアニアのチベットサポートグループのメンバーと会談し、先日閉幕した国連の普遍的定期的審査において、リトアニア政府と国民が中国政府に対してチベットへの支持を示してくれたこと、またチベット人の政治的指導者となってからの初めての訪問を温かく迎えてくれたことに感謝を述べました。中央チベット政権は1950年1月26日にインド憲法が発効した日を記念して第75回インド共和国記念日を祝いました。祝賀会にはケンポスナムテンベル議長、文部省のタラムロマチャンラ大臣、ドマツリンテカン副議長、法務長官のテンジルン特使、ノジロマ大臣、中央チベット政権の秘書や高官らが出席しました。放棄掲揚の後、指揮を務めたタラムロマチャンラ大臣は、チベット人を代表してインド政府と人々に挨拶し、インドの繁栄する民主主義体制と独立後の憲法改正プロセスを評賛し、インド政府によるチベット人への親切な対応に感謝していると述べました。1月25日付で内閣が発行した通達により、第15代チベット国会議員で、中央チベット政権の秘書であったジグメ・ジュグニー氏がニューデリーに拠点を置くダライラマ法事務所の代表に任命されました。公職委員会の規則第19条により、チベット事務所におけるダライラマ法の代表は、主席大臣及び大臣の出席のもと、内閣によって任命されなければならないとされています。ジグメ・ジュニー氏は37年以上の社会奉仕の経験があり、2011年に正式に第15代チベット国会議員に就任しました。
チベット事務所ワシントン DC はミネソタ州のチベット系アメリカ人財団と協力して1月25日から28日までの3日間、ミネソタ州でアメリカとカナダの20の州から40以上の大学を代表する60人以上のチベット人大学生と若い専門家を集めたワークショップを開催しました。ワークショップは3日間にわたり対話形式のセッションと専門家主導のプレゼンテーションを織り交ぜて構成され、より双方向的な交流を促進するため、ゲストの講演者はテーマ別のグループセッションに参加しました。ナムギャチュル代表は中央チベット政権の展望の概要を評価し、ダライラマ法王と中央チベット政権が構想する総合的な教育がチベットの若者たちにどのような専門分野であれ前向きな変化をもたらす力となり、いかに世界で活用する指導者となる力を与えることができるかを強調しました。このワークショップの2人の特別ゲストの1人は、米国初のチベット系アメリカ人裁判官であり、ワシントン州空楽郡初のアジア系アメリカ人裁判官であるツリン・コーネルでした。また、ムラム AI のギシ・ロプサムラン氏は、チベット語と人工知能と題したプレゼンテーションを行いました。今週月曜日、中央チベット政権情報国際関係省は、北インドからの B タグメンバーグループを対象としたチベットの人権擁護トレーニングと青少年能力開発プログラムを成功裏に終了しました。研修は1月26日から29日まで開催され、参加者間の雰囲気を整えるための導入セッションから始まり、翌日には Student for Free Tibet のインド代表、チベットワッチのリサーチャー、チベット青年会議会長、チベット女性協会副会長など著名人がパネルディスカッションを主導し、人権擁護戦略についての見識を交換しました。イベント2日目には情報国際関係省のカマチュンイ長官も主賓として挨拶しました。研修最終日の参加者はチベットのために人権擁護活動を行うことを誓い、研修最終日に宣言を行い、さらなる議論に参加しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。